睡眠中、喉チンコと周囲の組織が緩むと気道が狭くなり、空気が通るたびに振動していびきが発生します。さらに気道が繰り返し塞がれると、呼吸が浅くなったり、一時的に止まる睡眠時無呼吸症候群になります。軽く考えられがちですが、実は非常に危険です。脳への酸素供給が不足すると低酸素状態になり、体は緊急事態と判断して交感神経が活性化します。その結果、心拍数や血圧が上昇し、血管に大きな負担がかかります。この状態が続くと動脈硬化が進行し、最終的には心筋梗塞や脳卒中を引き起こし、命に関わる危険性も高まるのです。